夜とするか。夜するか。お。なんか一番激しくないかなんか。ほーん。あれ、こんなのなかったよね、前。なんか今までなかった気がするんだけど。ここが。いや、多分なかった気がする。楽園と呼ばれる。なんかすごい激しいんじゃん。声がやたらかっこいいやつやね。レザードバレス。まあ、なんか説明書に言いたいけど。お、ハルクみたいな。誰？音の数が多すぎます。ベリオ取り戻せないこと誰だ一体。ついに我は悠久の時の渦中に身を委ねし、そは我が名を知るがよ。知らぬ者は己が知れた者と知るべし。そして刻め、我が名はレザードバレス。その名は冥王の楽園と化して、祖に最下を下すだろう。魂を救い与えたもうことを問うならば、今一度こなたへと集うべし。召喚してる。え、何あれ、エルフてかっこいいね、めっちゃかっこいいな、なんかエーションがたらかっこいいと、後ろもいいんじゃん。あ、え、魔物何、魔物のやつってなんだ。まだ、あ、エルフだ、やっぱそうか。競争の勢いだ。なんかあれだな、なかなかすごそうなんだが。あれ、ここなんかさ、あれ前なんかエイミーがなんか使う、あ、違うか、でも違うのかな。あの女の人は何なんだって。鎖を外しなさい。何事に一体。その人、あ、操ってんのか。こっちはこっちで。ガー、もうすごい立ってんね。お、やばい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 。こんなはずでは。混乱したあれか。お、やばいやばいって。おー、なんだこれは、どうなっていって。お、間に合ったか。オムンクルスなのだよ、もう。そんな単語ができたのか。チャームか。なるほど。暴走してしまうのもうなずける話だ。これ全部なんか悪役のあれだな、なんか。何を。なかなかあれだね、スノーというの。あははは、こいつなんか、マッドサイエンティスト的な地獄に落ちろ。結構やばいやつだな。神の器のズムの場合だ。ならば聞いてくれ。賢者の人を手に入れたんだ。
手に入れたの。なんかいろんななんかあれが出てくるんだ。一瞬で世の全てを知ることができるのか、便利な仕事でない。はあ、お前の悪魔か。これどうすんのこいつ。なんか最初にこうしてくれたのか。何、全てを全てと示すのに偽りがありえない。ああ、何すんの一体。エルフを触媒とすれば必ず理想の器を作り出せる。なんだ学長、なんか今とテイストだいぶ違うんじゃん。ロレンタ、あ、だいぶ違う気がするけどな。メルティーナ、なんか悪人がすごい、なんかあれだな、悪いやつがなんかはびこってて、なんかこういい感じのあるじゃん。まだ起きてるかしら。夜8時ぐらいか。これあれだな、不穏な。やっとついたわね。なんだこの錆びれてないのか。寝ちゃったのかしら。お、なんか珍しいあれだな。なんか怪しくね。ちょっとどっから迷い込んだの。お、ちょっとこれは、おお、やばいぞ。直接あなたとは会いたいと思っています。夫と二人でお待ちしております。あいつか、もう罠じゃん。ここあの子が、あの子教え子的になるか。もうちょっと広いね。一人で来るってのはなかなかすごい。お、なんかぶっ倒されてんじゃん。一番頭のいい子だった。なんでこんなになってしまったの。あたしの復讐なんかやったのか。学院から通用した。はあ、なるほど。だったらなぜ若い恋人同士積み上げたものが足りない。未来がない。何を言ってるの。私も愛したいんだ。あ、やばそうだな。なぜ道を誤ってしまった。何をするみたい。いや、夫はあれなのかも。大丈夫。あ、生きてんのか、生きてんのか。もう大丈夫。大丈夫なのか。体が変なんだ。薬飲まされてから。あ、やば、薬やばいあれじゃないか、なんか。あ、やばいんじゃねえかな。一体どうなってしまうんだ。私はごめんなさい。どうすることもできないの。私を殺してくれ。なんかあれが魔物にあれか。ばかりの同国神に対して
これ以上の冒涜はあるまい。早く来てくれ。私は焦がれて焦がれて胸が張り裂けそうで。バルキュリアよ。ああ、ちょっとどうしてこんなことに。あ、ひどい。これはひどすぎだろ。ちょっとうわー、これ悲劇だな、ほんと。あ、あいつか。来ましたね。こんな悲しいことがあっていいんでしょうか。え？え？何事？あ？なぜ？嘘。始まるの？まあ、いっか。え？仲間になったの？ちなみに。あ、ロレンタいるじゃん。ロレンタいるのか。え、どうしよっかな。え、何それ。完全あいつ悪役じゃん。どうあがいても悪役なんだ。ちょっとじゃああれか、外すか。外して、やっぱ魔導士系でありましたか。レベル12だから、まあこのままでもいいかも、まあ、とりあえず。あ、清水君、なるほど、預かって何を置いても勝ってしまう。で、まあレベル、まあレベルはまああれか、とりあえずこれもらっておこう。で、これもらっておこう。で、装備、まあとりあえず実力見るか。とりあえず生命の矢なんかあれ、それ、まあ、あった方がいいよ。幸せ、あれ、なんだ、あれ、いつまでつけたこれ。また記憶にいるんだけど。ヒール、これ欲しいな。取れじゃ別になんかあれじゃないか。あれ、つまり生命の、あ、ここしかあれなんだ。装飾、うわ、悩むなこれ。ダメージ 50% か。まあいっか、とりあえず。とりあえずこれはこれで。闇が効かないみたいな。あー、なるほど。まあなんか、ね、それともレベル上がった時オンリーの見てね。まあまあいっか、ごめん、ちょっと、まあ適当にやろうか。なんということ。うわ、いけない、ダンジョンか。あ、こういう感じでいけんの。これガチダンジャン。嘘。何？そのファイナルファイト形式は。タラガン。もう新しいの来たな。いいぞ。あんなやりやりなってな。まあ、上だろ。上をとりあえず。おお、なんかすげえ。なんでも。フェイントだ。やった。まあ暗いよね、やっぱな。ガッツ来い。ガッツは来ないと。じゃあとりあえずあいつを。あ？まだフェイントだ。ああ、これ逃げれんのかな。ちょっと個人的には逃げたいんだが。ちょっとロレンタがちょっとまずいかな。あ、行ったね、ヒモト。まあ、逃げれるんだったら、これが強制戦闘的なあれか？もしや。それはありえそうだな。うわ、なかなかあれだね。ちょっと恐ろしいんだ。しかもなんかあれだな。戦闘したあれか。あー、でも厄介だな。しかもなんかそんなんすよ。うわ、だいぶちょっとこれは。しかもそのエレベーター乗ったらみたいな、そういうあれになってるのか、ちょっと。
おー、なんだこれ、なんだこれ、何が。ただのエレベーターか。はびこってんだよな。こういうとこってなんか、いいのありそうな気がするけどな。てか珍しいね、このなんていうの。イベントがあってからこのなんていうの、ダンジョンパートみたいな。なかなかないんだよ。誰これ誰、これ謎の物体。あ、強いかな、大丈夫かな。危険か。うわあ、ショッケー。オッケーでもねえか。うわ、固まった。固まると結構あれなんだよな、まずいんだよな。なんということ。こいつなんかないか。おの、フリードバックすんだ。こいつ逃げたらどうなの。逃げるんだ。あ、逃げるんだ。でも多分これなんか、あれだろ、こういうやつってなんかあれなんじゃないの、消えんのかな。よっと消えた、助かった。あれ、そういうのありえんのそれでいいんだったら別にいいんだけど、俺は助かるな。よし、まあいいや、勝てばいいんだ。俺は勝てばいいんだ。ちょ、ロレンタ入れてんのはちょっとまずい気がするんだよ。これお互いルートか。お、不老不死の、不老不死の、やべやべ、こいつ分かんなくなってきたぞ。で、こう来て。あれも固定のあれだよね、完全に。まあ、いっか。あれは俺で OK だ。隠し部屋？あれ、これもしかしてまた戻るパターン？もしや。それはちょっとまずいんじゃないかな。で、これ戻ってさっきのとこ行って、まあ、そういう感じのあれ？何？なんで？お？もう誰、もう誰だお前は。もうやめろお前、そういうなんかなんつうの、残虐性なこと。そのフェイントが、よし、ご覧に、ロレネが置き去りだわ。まあ多分魔導士やっぱ、まあ、一人の方がいいんだな多分。二人は多分 あんまないんじゃない。これ何、ほーん、物理箇所変える。一瞬じゃあ、まあ、一応、まあ、探索用ということで、まあ、ローファーが無断か。ちょっと槍が、あー、しまった、槍が欲しいが。あれ、こっから来た。あ、どこから来た。あれ、ちょっと待って、どこから来た。こうなって、わけわかんない。うわ、何これ、下回り？これ横行ってないってことかじゃん。エレベーターの中でやっぱ効かないとこだよな。で、こっちが行ってないと。あ、またいいんじゃん。あ、残ってますか。何もない。何もないってのもちょっと怪しいけどな。マンティーコアなんかあれだね、あれもなんか弱点なんかつけそうじゃないですか。獣狩りみたいな。わかんない。うーわ、これまたあれか。敵取らかなきゃいけないのか。そういう感じ？あ。あ、それ助かる。一回じゃあれか。一回ってとこあれか。結構あれだよね。同じように戻ってきた感じだよ、きっと。あ、やっぱそうか。まあそうだよ。うーわ、これはなかなか。まあ、ここ行ったらこっちも行ってないな。ここ結構なんかちょっと難解なダンジョンっぽくね。でも逃げれるのはちょっとだいぶでかいな。なんかだいぶでかいのが、ちょっとそれはそれでいいのが、なんとも言えないけど。どんだけ戦いたくねえんだって感じ。どれだけ俺は回避を持ち寄せる。でもそうだ、そうなんだよ。限られてるからな、その戦えるあれが。そこはちょっと難しいな。これ今んとこなんかあれだな。こう行くよりもこっち行くかじゃ。で、なんかここ行けばなんかまたお宝ルートみたいな感じのが出てきてますんで。どうせまた出てくるんだろう。あ、出てこないか。助かるか。えい。それで助かるか。なに、アイスドラガン。お、ちょっと来たんじゃないか、これは。ちょっとここであれだな。
2200か。で、まあ、ここ、まあ、ユニオンプラがまだあるから、ちょっとやり欲しいな。まあ、しかしながら、コルセスか。200に対して、あー、足りないな、足りない。じゃあ、まあ、一回とりあえず。はい。こう装備してくれ。多少なんか、あー、200で、まあまあ悪い。ないより大魔神。よし。あ、行っちゃった。あれ？あれ戻ってきた。これどうなってる。あ、さらに何、あれさ、あ、戻ってきた。あ、そうだよ、戻ってきた。あれじゃないの、あれ、あ、戻ってきてる。あ、じゃあこれはこれあれか。まあいいや。じゃあ逆にこれ出たらどうなる。出るという選択肢じゃん。戻ってきてしまった。で、ここだべ。で、こっちが開いてないってこと。そうね、弱気わかんねえな。あ、行ってないね。あ、じゃあまあ結果はあるか。とりあえずは。なんかいそうだな。まあいいや。まあ片足から言えんのか。わけわかんない。デレデデレデ。まだいんのかな。へっ。あ、俺どこに行った。隠れてんのかな。謎のエリアに来てしまった。デレデデレデデ。あ、また、あ、ここはお宝じゃないか。うい。あー、助かります。いて、あ、ひどベラドン。あ、でも、あ、お、何だ、これは何を手に入れたんだ。あー、クール、これなんだ、2個あるからな。ちょっと、ドッカーさんのタイミングでちょっと頑張って使いたいよね。なんだかんだ、まあ、なんだかんだ前に進んでた。まあ、いろいろ探索がしてる。なんか、うまいからなんか回収してんじゃん。よくわからんけど。デレデデレデデン。ボスいんのかな。お、ボスいたらそれはそれでちょっと困るけどな。ここなんか結構強そうな。あ、どうだ、こっちか。デレデデン。まあ、うまい具合に端っこからなんかいってる感じですから。まあ、いい感じなのではないかと。おお、ちょっと怪しくなってきた。でもこの粒がでかいな、この。うわ、なんかすごい複雑だね。レザードバレスの塔、なかなかあれだな。うわ、またそれ系、またそれ系ですか。敵がいたらあれだな。これは何だ、これどこで一体。てってねってて、もう訳わからんな。ドラゴントゥースなんか終わりだっけ。なんかあれがなんかあれなんで、なんか普通に出てくるんだけど、その敵としてな。うわ、またちょっとわけなかった時してた。マンティコやそうじゃない。なんかぼちぼちなんかあれじゃないかな。いい、おお、それは助かる。あ、2人いんじゃん。2人いるというと、あ、これ2万くらいもらえんじゃないか、もしや。ガズル。ナイスナイス。危ねえ。危ねえ。ガツアツしてくれ。やばいぞやばいぞ、これはまずいんじゃん。おお、まずいぞ。ぶっ壊れた。ひでえ、そんな足りへんの。